どうも、エルザです。それではウィッチャー3ワイルドハントやっていきたいなと思います。今回はクエストイエネファーでやっていこうかなと思います。さあ、どんな感じになるかな。まあ何も起きなければいいんだけど、そんなことないだろうしね。さあ、中に入って、はい、といと。さあ、イエネファー何してんのかな。一杯おごろか。残念だけど、この店にあるのは皿洗いの水ぐらいよ。イムレウスの件、あれはシリの考え。そうだね、シリノだ。シリノだ。やっぱり一緒に行ってくれてよかった。怒ってないのか。これちょっと意外だ。どうして怒るの。あなたがシリの決断に従ったから、シリと一緒に戦って勝ったから。負けてたら今こうやってあなたと話していないでしょうし、世の女性はみんな涙に暮れていたでしょうね。あなたは勝った。もしもの話はなし。はあ、まあここの器の大きさがまた違うね。トリストはね、すごいね。女魔術師会の最小級は順調とは言えない。物騒な時代よ。特に女魔術師にはね、みんな危険を犯す前に誤解は考え直す。無理もない。ここで何をしてる。魅力的な場所だな。なぜここに。すぐにわかるわ。その間にフィリパの話をして。話すことはない。先に君を迎えに来た。なぜここにいるか教えてくれるか。マルガリータの居場所を突き止めたの。オクセンフルトの牢獄よ。それにそこを脱走した男も特定できたの。もうすぐここに来るはずよ。なるほどね。ああ、それでその男から情報を聞くってことか。その脱走者の情報は。デリーダから脱走した唯一の人物よ。町の衛兵全員で捜索してるわ。信用できるの。すぐにわかる。来たわよ。悪そうな顔やな。アベファリア。誰だ。話をしたい。捕まえなきゃ。そうか、まさか逃げるとはね。人間たちは日に日に荒っぽくなるわね。意外と走るな。どこに目をつけてるんだ。間違いない。くそ、はしごを登ったか。屋根の上に。よし。殴って止めるっていうね。会う約束かと思ってたぞ。見つけたって言ったの。話したとは言ってないわ。目的は何だ。放っておいてくれ。落ち着け。話がしたいだけだ。へえ。それからあばらにナイフを刺して下水道に捨てるんだろう。よく見て。追いはぎにでも見える。見えないな。分かってくれて嬉しいわ。それに死なれては困るの。じゃあ乱暴しないな。ああ、話をしてくれればあとは自由だ。好きにしろ。だがクリプルドケイトに戻った方がいい。路上にいるのは賢明じゃない。飲んで楽になるわ。ありがとう。目的は。デリーダへの侵入よ。ウィッチハンターを見つけて魔法が使えると言え、すぐ連れてってくれる。誰にも気づかれずに入りたい。
脱走した方法を教えろ。そうしたら解放してやる。脱走した方法は？デリーダから生還する者はいないそうだな。ああ、そこで考えたのさ。死んでたらとな。でも死体は焼却される。俺のような年寄りが脱走できたと分かるまでは焼却はしていなかった。以前は死体をでかい穴に落としていたんだ。穴は下水道につながり、下水は川に吐き出される。一旦川にたどり着いてしまえば魚みたいに自由さ。下水道に川から入れるってことか。つまり理論上は同じ方法で侵入できるか。腐りかけの死体があっても構わないならね。それと鉄格子を通り抜けられたらな。排水口は塞がれたんだ。うん、それは爆弾で対処できそうだ。大騒ぎになるでしょ。それよりオクセンフルトはエルフの遺跡の上に築かれてる。どこかで下水道とつながってそうだな。遺跡への入り口が見つかれば牢獄へ侵入できる。監視はどんな声だ。デリーダはビゴバルの要塞より警備が固いらしいな。監視はウィッチハンターの中から選ばれる最悪のクズや過激な狂信者たちだ。何をしてるか知ってるか。毎日拷問だ、シャリンやなんやでな。安心できるのは休日だけ。奴らがヘベレケになるからな。勤務中にお酒を飲むの？正式には違う。だがそういうものさ。どうやって死んだふりをした？死んだふりか。誰にも気づかれずに。若い頃シルバートンの薬剤師見習いだった。薬草について多少知ってる。催眠性のキノコが官房の壁に生えてた。牢獄の庭でベラドンナも見つけた。それを潰して混ぜて夜の巡回の1時間前に食べたんだ。無茶なことするわね。仮にそれで死んだとしても本望だと思ってな。はあ、まあ知識も繋がってたわけか。協力に感謝する。簡単だったろ。最後に忠告よ。別の宿屋を探しなさい。ここの全員があなたを知ってる。ありがとう。どんな計画か知らんが成功を祈るよ。こちらこそ。じゃあな。監視の話は興味深かった。うまく利用できるかもしれん。確かに何人か酔わせるだけでもかなり楽になるはずよ。ゾルタンならできそうだ。頼んでみる。オクセンフルトの橋で会いましょう。よし、じゃあちょっとゾルタンに会いに行きますか。手間が省けるのは楽だね。満足させる。さて、ゾルタン、ゾルタン、どこいるかな。でも自分のお酒出すの嫌だろうな。ゾルタンのことやからね。まあでも協力してくれるだろう。まあ2-2だから、多分変わるんだろうけどね、結果がね。何か逃げるな。また非人間族をね。ゾルタン、あ、いた。ゾルタン、ケラルト。ああ、マルガリータの救出に協力してくれ。デリーダにはマルガリータが収監されてる。脱走計画に協力がいる。何をする？荷馬車にマハカムシをできるだけ詰め込んでオクセンフルトに運んでくれ。イエネファーが合図したら門を通り抜けて監視たちをもてなしてくれ。魔術師が去った後、ウィッチハンターは非人間族の迫害に没頭してる。ひどい時代だ。牢獄の門でドワーフがウロウロしてたら注意を引くだけだ。そうか、気づかなかった。それならイエネファーのところへ行く。遺跡への入り口を探しに行ったんだ。了解。んじゃ、話せてよかったよ、ゾルタ。またな。イエネファーのところ行きますか。大脱走だね。出て、左。近いかな？待って。いや、結構遠いね。これをファストトラベルしようか。なあ、爆発の騎士さん、お供しようか。なんてこと。いらん。
やー、多分ね、すぐやられるからね。むしろ命が無駄になるぞ。さあ、ノビグラドの門に行きますか。さあ、飛んできたので行きますか。まあ、ラドビットを倒してたらこんなことにはならなかったんだろうね。まあ、でもラドビットを倒すと、倒すでまた情勢変わりそうだけどね。入り口はあったか？いくつかね。この近くにある井戸が一番近いわ。協力は手配できた？自分たちで何とかしよう。始めましょうか。始めよう。さて、行きますか。本当に守衛は遺跡への通路を知らないし、見張りも置いていないんだな。ええ。なぜわかる？ノビグラドの大祭司は町の始祖がエルフだった痕跡を完全に消すために細心の注意を払っていた。たとえ誰かが遺跡の存在を覚えていても、それがどこまで広がってるかなんて覚えていない。ましてやそこに見張りを置こうと考えた人なんて絶対にいない。そうだといいな。さあ、これがまだまっすぐ。意外とユニファー走らないよね。ああ、この井戸ね、なんか懐かしいな。シリヘン改装の時にこの辺り通ったからね。着いたわ。この井戸か。最近まで大きな石で塞がれていたようだな。何年か前にヘメルファルトがお触れを出したからよ。でも二人の力持ちと親切な通行人を見つけてどかしてもらったの。もちろん手頃な礼金でね。これを。なんだ。マルガリータを見つけたら使って、位置を特定できる。あとで会おう。では中で会おう。頑張ってね。濡れるのが大まあ好きだよ。まったく。まあそうだよね。んじゃ、なんか前回もこんなだったな。 あれは薬草、いや宝やったね。よしよし。オイルができた。この辺りはないかな。さあ、顔を出して。さあ、地下に入ってきた。錬金術は今のなんか作れるかな。どうだろう。あ、なんか爆薬作れるね。まあ、ディメリウム。上質。錬金物資として、霊薬はホワイトラファード。ああ、体力を大幅に回復。ああ、全回復だったね。ちょっとこれは。アルツバメは徐々になんだよね。自然回復ね。よし、入れ替えて。アイテムが切れてるか。ってなると、一回、念のため、ちょっとでも寝て、作りますか。これで OK。 ああ、爆薬も入れ替わってるか。踊る星サマームであるディメトリウム竜の夢。竜の夢やな。ああ、地下か。まあ、こっちだな。醜いやつめ。いるか、やっぱ。ハグにしたらちょっと違いすぎないか。
で来ると強力になるか。さすがにグレイブハート。はあ、いやこれよくあいつ切り抜けてこれたな。あら、いや潜れないってことは何か仕掛けがあるか。あったあったあった。墓荒らしか、エルフ好きだったようだな。いやこれだけか。いやあるね。固く閉まってる、びくともしない。近くに仕組みがあるはずだが。仕組みね。で、こっちに行くわけか。簡単には行かせてはくれんわな、やっぱな。とりあえず水に足を取られないようには気をつけていくか。やけに宝あるな。使えそうだ。うん、レバーキッチで、さっきのに差し込むって感じか。あー、ここも潜れない。とりあえず水引かせないと何もこの辺りはできなさそうだね。反対側ついていくか。いやないか、行き止まりか。この上は上がれるね。で、お宝もある。それだけか。まあ手に入っただけよしとするか。でここを開けるとうまくいったはずだ。特にはって感じだけどね。何もなしか。ものすごな壁だ。ああ、こっから行けるわけやね。そしたら先にアイテムを見たいね。戻って左はあ、ないね。よし、ここもないね。お、調べそうなで、調べて貝殻。とりあえず真上に泳いで、こんなもんかな。そっか、ここを上に上がったら侵入できるからワープできるわけか。また不思議な感じでね。さて、まあやっぱアードか。さあ、グールや、まあ、グールがおるわな。
いやーマジかー。さあ仕切り直しと、あ違う違う、ドーンとして、いやアクシー張ろう、違うクエンか、でイグニで、あの爆発したのがさっき厄介だったんだよな。あ、もうついかな。ひるませて、いやー強いって、さーてー行き止まり、こっち来なくてよかったな、抜けて。あーってことはまだいるか、何か。がついて、あ上上がれるね。そこの奥は何もなしか。んじゃ、いや上がれないね。いやここかやっぱ。いや、いけないよね。何か見落としてるか。なんかそこあるね。やっぱそれか。いや、ちょっと待った。ああ、すごい。こんなところあったんだね。そのまま落ちて。よし。さあ敵襲ね。さあアイテムゲッチして、あ穴が開けられたそのまんまにしてたわけか。なんか良さげなの手に入ったかな、そろそろ。ウィッチハンターの剣の方が強いっていうね。クリティカルボーナスとかいろいろ入るのか。微妙やね。さあ開けたらまたウィッチハンターいるだろうね。天空の死神にして、痛いって、おい燃やす、炎で灰とかすがいい。
お、はい、終わり。さあ、これで多分見つかるかな。マルガリータ、誰なの？ゲラルト。ああ、これは幻覚だわ。ここから出してやる。無駄よ、鍵がなければ絶対に開かない。鍵は監視が持ってるわ。彼の部屋は上の階よ。すぐに戻る。なるほど、専用の鍵があるってわけか。うん、そしたら上行きますか。そうだね、専用の鍵がやっぱいるみたいだね。こっち行って、いや、ほんと敵強くなってきたな。まあでもあれだね、ゲラルトってやっぱ面識はあるんだね。魔術師は、女魔術師はやっぱほとんど面識あるのか。あ、イエネファーとかもとか関わりは強いからね。さあ、どこに。地獄に落ちる。うん、はい、燃やして、はい、さあ、鍵ゲッチュかな。よ、そこの中か。いや、違うね、これか。いや、違うな。鍵はどこ？いや、さらに上ってことか。もしかして。いや、でもそういうことか。殺してやる！レザニア兵ね。そっか、はい、燃えなさい。おー、意外と当たってない。あーはー、そっか、意外とダメージならないんだね。なるほど。意外となんか盾持ちがね。こういう時は、はいはい、そんな物騒なこと言わないの。さあ、終わり。手に入れて、ほいほいほい、ほいほい、いいね、全部売ればそれなりのまとまったお金に。あ、まだいたのね。ほい、右に回り込め。うん、そ、ほい、ゼダニアに栄光あれ。うん、じゃあ、邪魔しないでくれ。よし。
あと燃やして、はい、終わり。さあさあ、ちょっとね、アイテムをね、お金にしたいんでね。さあ、こんな感じで。永遠の炎にかけて。どうやって入った？それはちょっと教えられんね。ふいふい。おお、うまいことカウンター使ってくるね。じゃ。はい、終わり。あ、鍵はもらうぞ。さあ、下に行く前に。全ての罪人はいたー。はい、終わり。すまんな。あー、まさかボス自らが先に来るとは思わなかったな。さあ、アイテムはなんかいいのあるかな。いやいや、その上の剣をさ、拝借してもいいとは思うんだけど。囚人リスト、こんなもんか。思ったより持ってなかったな。自作のすすめ。じゃ、助けますか。鍛冶屋行きたいけどね、正直ね。避けて避けて、でも魔法使いあんま3人ぐらいかなと思ったけど、やっぱ4人5人って増えてくるね。あったあった、ここだね。さあ、マルガリータ。何をしてるの？ユニファーが来る。筆なしどもを捕まえたら手伝うわ。生きてる限りはね。ここから連れ出さないと。今すぐに。あなたを連れては門を通れない。自力で脱出してもらうことになるわ。ですよね。まあなんか重量オーバーじゃないけどね。まあでもこれで確実に助かっただけだから、あとは出るだけ。正面からだろうな。まあ一旦先に大掃除はしてるけど大丈夫っしょ。これを行って、あんた行って、普通に出れたね。よし。さあ、大脱走クエスト更新とクリアだね。よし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 。そしたら、次のクエストがトリスかな。アイラックは別でいいかな。東大元暮らしパシフローラ近くに行くと、パシフローラ近く。遠いね。
ここまでか。ラドビット陛下万歳。さあ武器ちょっとね、あ荷物が増えてきたね。まあそうだね、切りがいいんで今回はここまでしましょうか。次回はトリスの方をしていこうかなと思いますが、あ大丈夫だろうね。うん、とりあえずまあ順調に進んできてるんでね、ほんと終盤に向かってきてるなっていう感じがしますね。ということで、次回もお楽しみにしておいてください。ということでここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録高評価もよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃあまたな。